Customize your champion. I know when my enemies must be dealt with.敵がフランク1、ダメージ2、あと11で同じような構成だね。ダメージ2ではないのか、2サポなんだ敵は。そうだね、ちょっとレベル高えなこのドラゴスは。怖いな。こっちはマスターの、元マスターのイマニちゃんがいるんで、現マスターかもしれないけど、ちょっと心強いですよねこの枠。I was born a warrior. You want to test me? 安定の勝者を買っていきましょうと。クロノスも買いたいんだけどな、リアに関しては。ちょっとクールダウンがもうちょっと短いと嬉しい。相手のジェロスの名前下ネタクさんこうね読み上げはしないけど、どう読むかは皆さん次第ですね。5 4 3 2 1 The battle has begun。めっちゃ押されてるね、気づけば。待って、待つ待つ待つ、マジか、クローバーだけはやりたかったのに。なんか今日ゲームを落ちてしまった。いや、そのつもりはないな。若干大きい、こんなもんかな、こんなもんしようか。調節する。マイクはちょっと小さくなった。じゃあ終わった。あは、こうかな、こんなもんだね。アンドロインの、あ、何度かフェルナンドね。
やべ、下手くそ。ナイス。ジェノスが奥行ったね。よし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 、この2人やってればまだなんとかなるんちゃうか。ナイス、いいじゃん、オッケーだね。音どうっすかね、ほどほどいい感じになりましたかね。まあまあこんなもん、うん、そうだね、このぐらいかな。リアン回復切る、回復切るかな、取っとこうか。グロークバーの近くにあんまり入れないからね。抹茶さんの声がいっぱい聞こえていいかな。いなかったわ。今の良いね、褒めてほしい。今の褒めてほしい。ウェイ、覇気しゅうますぎだろ。いやこれは十分の褒め言葉、ありがとう。楽しいな、初めてリアンのウルトがうまく決まった。ワッツワッツ、燃やされた。誰を追ってんだ今にか、誰だろう。大丈夫かバッキI can't! ルナさんありがとうございます。すごい。
すごいありがとうございます。すごいありがとうございます。ドラゴスノールと決めてしまったのが今のあれだったけど、まああれ以上無理じゃねえっすよ。あー囲まれてたんだね。オッケードロボスのウルト撃退始めろ。いやああいうのって初めて決まるとめちゃくちゃ嬉しくなって気分上がりません？そういうことっすよ。初めての圧役みたいな。垂らせると思ってんだ。ふい、いやーよかったよかった。今のやつ残したいな。映像化したいぐらい楽しかったね今の。HP 少ないからな。ライフリップもありかもしれないね。ごめん。あれは無理やな。おう、プラチナ帯とかならグローバー見ないんだけど、グローバーって高ランクは人気なんですか？いやどうなんすかね、全然わかんない。ランクまだ一回も潜ってないですよ今シーズン。グローバー結構ヒール難しくない？近くにいないといけない大変さが。マジかよ。今のダメなんだね。あ、やべ、はめられちゃう。ナイス。
OK。 はあ、なんとか守れたね。ギリギリすぎるでしょこの戦いは。よかった、危ない。でもリアン楽しい、いいね。ウルド使っちゃったんだよな、自分を守るために。でもあれなかったらフェルナンドが生きてたんで結果良かったですね。しかも味方はウルド使ってなかったっていうのが非常にありがてえ。まっすぐ溜まるっしょ、リアンならいかにどうポイントにアクセスするか。守る必要もないね、これで。当たらず。マジか。え、おひょー。3対3からの運ゲー、それがパラディス。まあまあちょっとそれはそうかもしれないんで、ちょっと何とも言えないな。創設もあるからな。ウルト使おう。ポイントいけないとまずくない？よし、運ゲーに勝ったぞ。ジェノスっていうね、そしてね、ジェノス確かにうまかったな。めっちゃ前来てたよねこいつ。クソアタッカーになってたからな。なのにうまかった、うまかった、ほんとうまかった。それかーい。おいい試合だったんじゃない今のは。うう、見せてく。でもあれね、こいつが一番だね。でもあれね、すごいな、ヒーラーを除いてもほぼ10万っていう。空中でのウルトオシャンディの。いや、もうそうしないと仕方なかった。あれはタラス逃げられるかなと思ったんですけど、大丈夫でしたね、ギリギリ。めっちゃ文句言ってそうだけど、まあいいや。オッケー、よしとしよう。グローバーのヒールよ、頑張ってくれたね。ちょっとそろそろダメージ以外やりたいかな。オーダーズゲート、オーダーズゲート多いね。確かにグローバー出てくるもんね。フロンタリンでもやるか。